私は料理を、皆さんに教えることが大好きです。なぜかというと、やっぱり、私が母から、作ってもらってた料理を教わってる時、すごく幸せだったことで、その幸せな瞬間を皆にも体験してほしいっていうところで、そういうふうに教えるという形で、その手段を取っています。私が料理を作る時はその時ひらめいたものもあるんですけれども、やっぱりこう今の季節こういうものを食べたいなとか、体にこういうものがいいなっていう形で、計画をして作っていくことが多いです。料理を上手になるに決して学校が確実に必要だとは思ってないんですが、基本的なことをやっぱりこう自分が学ぶ、またそこにお金を投資する、時間を投資するっていうことはとっても、こう吸収するのに、ハングリーになれるのかなと思っています。そこと、あと本当に、私が料理教室をしている、一つの決め手になっている愛についてっていうか、愛を伝えるっていうことでは、フォーエバーの活動もすごくこう愛を伝えていく、この人に元気になってほしい、この人に夢をつかんでほしいということなので、全く同じだと思っています。また、みんなでゴールを決めて、でよりそこに向かって各自分担でいろいろなものを取り組んでいくっていうことは全くフォーエバー活動と一緒ですし、そこにまたコミュニケーションが生まれる。たくさんの食材を入れれば入れるほど料理はより一層美味しくなり、またいろんなハーモニーが生まれます。私は石井春代です。私は料理が大好きです。私は愛を伝える人です。私はダイヤモンドマネージャーです。私はフォーエバーです。